千と神隠し、千と千尋の神隠し2の棒です。今日はくしゃみに反応するリオンくんです。いっくしょんいっくなぜかくしゃみをすると爆笑してしまいます。もう一回していいですか、リオンくん。どうします？リオンくん、お顔が隠れてるよ。お顔が隠れてる。手はこっち。手こっち。リオンくん、リオンくん、どうしようか。またくしゃみしていい？くしゃじゃあ最後にしようか、リオンくん。どうする？はい、ありがとうございました。